鬼でーす。でかいムカデおる。でかい。キョブカで、キョブカで。ほんとだ。おりゃ、よっしゃ、捕まえた。スピードが速いですね、今。でかい、でかい、でかい。でかい。これ超でかい。特大サイズでしょう。これは。怖っ。怖っ。これやばいっすよ。これは。20センチ近くあるんじゃないですか。ねえ、巨大サイズ、石垣サイズだよ、これが。石垣サイズの巨大ウカで。危ないぞ、噛まれるぞ。ああ、やばいやばいやばい。逆サイオピンじゃなかったら、よう捕まえんな。あ、自分の体を噛むな、やめなさい、あんた。やめなさい、自分の体を噛むんじゃない。自傷行為はやめなさい。あー、いだい。牙がすごい。牙がやばい。頭押さえて、ちょっと持ちたいんやけど。怖っ。うわ。怖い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 。ちょっと危ないって。危ないって。これを離すときがやばいね。やば。危ないこれ。やばいよ。でかい。これ見てくれ。危ないよこれ。危ない。まさに今危ないって書いた T シャツ着てるんですけど、まさに文字通りこれ危険ですね。この牙からね、とんでもない毒が出るんでね、噛まれたらくっそ痛いっすよ、ムカデ。飼ってるムカデにね、何回か噛まれてますけど、痛いっすよ。ほんとしばらく痛みが続くんで、絶対噛まれたくないですね、もう。やばいわ。危ないぞ、これ。うわ、あ、危ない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 。危ない危ない危ない。危ない危ない危ない。待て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 。待てって。待って待って、わかったわかったわかった。ちょっと待ってね。とりあえず手は離しました。で、胴体掴んでおいて、チューブチューブ。食べたら美味しくなかったんで、食べるのはやめときます。あんまり美味しくなかったね。しかも広告剥がされたしよ。マジっすか？あの、食べる動画。金もならんし、特別美味しくもないからだ。食ってもしょうがない。はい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 、はい。お、入った。入り場下で、うわ、危ない危ない危ない。よっしゃ。あぶな。でか。巨大ムカデゲットしました。やったね。やっぱ湿度が上がると出てくるんだわ。こういうのが、うん、こういう化け物がね。やったね。ムカデがなんか落ちた木の実食べてますね。熟した木の実を。あー、逃げた。コオロギビビって逃げましたね。はいや。腐った果実の汁を吸ってたみたいですね。しんどんかと思って。すごい卵鞘赤いんやな。パワーゴキブリ卵鞘赤いんやね。なんかもうすぐにでもポロって落ちそうじゃん。いえ。卵が。卵を持ってますねこの子は。でっかー。おー、潜んでいく。ちっちゃいカマキリモドキがいます。あとんだ。ちょっとちっちゃめの大ゲジがいますね。なんかちょっとムズミュンする言葉ですけど。なんか足が赤っぽいな。うん。ちっちゃい個体は赤っぽいんかね。ね、だいぶ可愛いサイズです。あ、脱皮してから時間が経ってないのかもね。サムカデがおるぞ。待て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 。よし、捕まえたー。捕まえましたよー、ムカデちゃん。え、でっかー、こいつ。こいつもでかいな。クソバカでかいな、こいつも。え、こいつもらってこうかな、せっかくやから。うん、あー、怒っとる怒っとる。すごいパワーだな。この、人間に収容しましょうか。入れ。入れ。入れ。ケツから入れたろうか。あ、この状態がいい。この状態がいいか。あー、難しいな、この体勢。難しいな。あー、よし。入った。よっしゃー。これね、ちょっとコツがいるんですよ。え、でかっ。最初に捕まえたやつよりも大きいかも。あー、ちょっと、全身入って、全身入って。尻尾のところが挟まってますね。収まんないぐらいでかい。そう、収まりきらんぐらいでかい。こんな器に収まりきらんらしいよ。この子は。この程度の器では収まらねえってよ。よし、全身入りました。やば。やった、2匹目。もういいかな、でも、ムカデは。やったー、やっぱ収穫あるね。クソバカでかいサソリモドキがいました。これは台湾サソリモドキですね。イネガロンと言われてるやつです。これを捕まえると、お酢みたいな刺激臭のする液体を出してくるのでね。まあ、ビネガー。酢ってビネガーって言うじゃないですか。ビネガーみたいなもん出してくるってことで、ビネガロンですね。あれ？よし！捕まえた。うわ、くっさ！臭い臭い臭い。いや、これでかいべ。でかい、こいつ。ビネガロン、巨大ビネガロンですね。卵持ってないですか？わからんな。オスじゃねえのかな。お腹あんま膨らんでないね。でもこれはでかいぞ。巨大ビネガロン。ちょっとこいつ確保しとこう。やったやった。でか。でかサソリモドキ。これさ、クジャクの羽じゃない？なんか光っとるよ。クジャクの羽毛でしょ、これ。ここ、クジャクいるんですよ。インドクジャクが痩せかして定着してしまってましてね。林道を昼間流してるとたまーに見ます。これオスの毛だな。ここにも現れたっていうことだ。あ、なんか面白い。渦巻きの蜘蛛の巣。あ、ほんとだ。渦巻いとる、これ。めっちゃおもろい。なんだこれ、何蜘蛛だ。巣の主がおらんぞ。怖さ、おもろい。な、おもろいね。壊さないでおいてあげよう、それ。芸術。ねえ、渦巻きじゃん。サソリモドキとか、ムカデとかね、クモとか、そういうちょっとエグい系の虫がいっぱいいると思います。あ、なんか、白いヤスデがおる。ヤスデちゃんがいますね。こういうね、石の下とかに潜んでるんですよね、生命体が。倒木とか石の下、あ、またヤスデがおった。ほんと。やっつやのおっきいのが。
シダカグモがいますね。獲物を求めているようです。ちなみに林道を歩いているとクモはすぐに見つかります。目が光るんですよね。ライトに反射して目が光るのでクモは簡単に見つけることができます。アマビコヤスデやんけ。しかもでかい。俺かっこいいよな。黒と黄色のね、なんか虎模様みたいになっててすごくかっこいいですね。ここ結構おるんやよな。警戒色なんすか。警戒色でしょ。臭いっすかね。うん、臭いしまずいんやろな。食べたらカエルちゃいますね。これがジェットガエルの正体かな。何ガエルだろう。ラブチガエルじゃないよな。花咲ガエルでもないかな。八重山花咲ガエルとか、触っちゃいけない種類のカエルが何種類かいるんですね。ちょっとわかんないカエルは触らないに越したことだ。飛んじゃった。わかんないカエルは触らないことにしておきます。石垣町がおねんねしてますね。あんなところで蝶々は夜はああやって木の枝とか葉っぱに止まってじっとしてるんですね。うわうわ、でかっ。超でかいじゃんこれ。あ、待って、よし、捕まえた。よっしゃ、くっそでかいぞこれ。でかいの多いっすね。時期なのかな、ね、時期なのかな。大物ですよこれは。怖い、ほら危ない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 。これは大物だな。でかいな、これは。くっさそう。あ、でも意外と匂いがあんま匂いせんくなった。せんな。さっき捕まえたサキシママダラの匂いしかせんぞ。うわぁ、黒、これなんやろ、羽なしコロギスかな。コロギスが脱皮してますね。すごい、白くて綺麗。長い触覚。ね、めっちゃ長いね。この長い触覚、あ、抜け殻の触覚もめっちゃ長いわ。ほんとだ。こんな長いのよく抜くよな。カラカラ。どうやって抜くんだろうね。すごいわ。綺麗。綺麗やね。羽なしコロギスの仲間かな、こいつは。あ、脱皮したてですね。しばらくこの状態でじっとしてるものと思われます。そっとしておいてあげましょう。換気で飲み物買います。あ、やっぱりヤモリがいますね、ヤモちゃんが。あ、逃げる。よし、あ、よし。捕まえた。ほら、ヤモちゃん。かわいいでちょね、ヤモちゃん。かわいい。かわいい。これね、ほら、自販機に。いっぱいついてるんですよね。自販機にちっちゃい虫がいっぱい飛んできてるんですけど、その虫さんを狙ってヤモちゃんがいっぱい来てるんでちゅね。こんな隙間に潜んどる。あの奥にいっぱい潜んどるな多分。ヤモちゃん、かわいいでちゅね。めっちゃかわいいわヤモちゃん。ヤモちゃん、ちょっと、あっ、おしっこしちゃったね。ヤモちゃん、おしっこつけちゃったね。怖かったでちゅか。ごめんねヤモちゃん。かわいいなぁ。あんなとこにもヤモちゃんがいますね。なんかカニおった。危ないぞカニさん。おっしゃ、カニだ。カニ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 。あー、だめだめだめ、早い。カニ早っ。えっ、カニじゃん。挟まれるなよ、危ないから。待って、うりゃ。あ、いっぱい卵持っとるこの子。 あらまあ、卵いっぱい持ってまっちゅね。カニさん、獲物漁っとったのかな。虫の死骸とか食っとったやろ。でかいな、ちょっと卵持っとるやん。これ海が近いね。多分海に産卵に行くとこだったんでしょうね、カニちゃん。ママガニでしたね。道路渡らしてあるか。道路なんですけども、ここね、あのちんたらやってると車が来ちゃうんでね、非常に危ないんですね。道路を渡ったこっち側、こうテトラポットの向こうも海なんで、あとはね、この子が好きなように行くと思いますので、ここに逃がしてあげましょう。はい、じゃあな、元気でな。あー、逃げた。北ヤモリいました。これ南ヤモリかな、なんか大黒ヤモリか、なんかちょっと種類が違いますね。2種類います、ヤモちゃん。ここにめっちゃちっちゃいオバブがいます。かわいい、かわいいね。捕まえやっとこうかな。ちっちゃすぎるね。男走るよ。危ない。